啊，恭喜你哦，欢迎你回来。我身体有较好无？我身体有较好。多谢大家。刚上月影也去搬出来啊？出来。真好听嘞！卖了好无？报告顺顺小姐，伊一棒嘞，卖了就好诶，大家拢咧祝福哦。嗨，大家。小舅上。谢谢长。ちゃんと直ったか。痩せたね。もう大丈夫です。もっと休めば。本当に大丈夫です。君は会社の看板だから体に気をつけな。双人做阵在江边，不过那梦是一时，是朋友关情丝丝，只有恁来通相比。今日唱啊袂歹，辛苦啊，明仔再继续。多谢先生。孙孙姐啊，你好啊哦。哎，今日穿这束衫足水的呢。敢有？你气色放真济啊？无对。歹势，互大家烦恼。啊，你哪来上班？无加休几工？我想讲，伫厝嘛无啥物代志。部长，哎，多谢恁送我去病院。免说多谢，应该。既然你来啊，咱大家开一个会。嗨。顺顺这边破病啊，虽然无完全是因为工作收忝的关系啊，毋过咱会社大部分的歌拢是顺顺来唱，负担确实伤重啊。所以我甲社长请示过啊，以后委员遐做的歌拢互顺顺来唱，啊，其他的歌拢爱甲其他的歌手来唱。顺顺的歌若要去戏园，也是放送叫宣传，拢互爱的代表。今年咱会社的去办卖了无旧年好啊，所以咱大家明年爱搁较拍拼。即届夜播的大场订卖了无好，我感觉这是我的责任。我甲大家回息咧。怎样？去办卖了无好，原因有真济啊，无一定是做客的问题啊，所以你莫想遐济啊，啊。是啊，我咧录夜报大场店的时阵身体无好，所以对歌词的意涵把握了无够，唱了无好，请大家原谅。代志拢过去啊，咱大家莫想遐济啊，明年搁较拍拼就好啊，好。有请。对啦，搁过几工要过年啊，我想讲，今一天我请大家食西餐，大家拢一定爱去哦。孙姐，你要请？你请我当然嘛去啊。若是食红肉，像这牛肉就要配红酒。我咧读新学院的时阵吼，新妇就教阮传统的礼仪，要安怎用刀切，啊要安怎甲卤素硬菜，这都有讲究的吼。西洋人吼，足重视传统礼仪啊，啊，啥物代志吼，拢爱替女士服务啦。嘿啦，均用内行的哦。台北愈来愈闹热啦，我有咧想讲要来做生意咧。孙孙姐，你咧讲啥笑哦？查某人会当做啥物生意啊？搁再讲，你唱歌赚遐尼侪钱，是爱做啥物生意啊？唱歌哪会当唱一世人？查某人嘛是会当做生意啊，而且爱有家己的事业才对。顺顺哦，你真正是一个新时代的女性吼。啊，你想要做啥物生意啊？既然你讲到新时代的女性，所以我一定要做新时代的生意。
我咧想，要开咖啡厅。咖啡厅？袂歹呢。君耀啊，你有啥物看法？我是咧烦恼，烦恼顺顺的身体会袂甘的。君耀真正是君主，标准的翁婿，相嫁互伊哦，拢会幸福啦。有宪，你感觉咧？我嘛真赞成查某人要有家己的事业，安尼啊，才当做一个独立的女性。多谢先生的鼓励，我一定会做一个独立的女性。田老师确实毋是老古板。喂，你两个是看啥？要打咧换招牌啊？要倒啊是？莫我袂讲啊！我去看嘛。好来，较正面的。过来，举手。哦，搞定了。哦，看卖会知袂？真好。啊！你先创啥？你想啊？我是哥伦比亚业务啦，阿峰。阮Victor哦，还要出去盘。有影也无影，敢总赢阮？试看卖啊！免试嘛知。天松社長、お久しぶりですな。相変わらずですよ。わかりました。经理，我拄则经过米达，看到因咧挂新的招牌呢。是啦，我是有听讲哦，米塔新的分社长叫啥物南高马子。哪个么子？经理啊，因的招牌名顶写讲胜利曲盘株式会社台湾分社呢。敢讲因嘛要甲人管曲盘？万岁哦！最近哦，台湾流行歌曲盘销得遮尔好，足侪人哦拢爱抢这个市场啊。コウさん、ミッターの社長後で来るんだよ。讲人难搞。社長、どうぞ。中松社長、ようこそ。いらっしゃいませ。どうも。御社にお伺いしたかったのですが、着任してから忙しい時期が続いていまして、申し訳ございません。いや、本来はこちらからご挨拶に伺いに、お祝いに行くべきなのです。どうも。ご紹介にします。営業担当コウさんです。はじめまして、コウと申します。どうも。こちらは営業のコウさんじゃないですか。はい。社長、はいっす。どうぞ。どうも。どうぞ。失礼します。どうぞ。本島人の人材を積極的に採用してますね。まあ確かに本島人は質も高くて腕もいいし、確かにたくさんの協力をもらいました。またいろいろと勉強させていただきたいと思いますね。いや、とんでもないです。どうぞ。どうぞ。社長も現地の人材を見つかっていると思います。そうじゃないか。やっぱり騙せませんね。おっしゃった通りですが。社
じゃあどんなだか教えていただけませんか？音楽が分かって楽器ができている現地の人材はほとんど社長に引き止められてるんで、私は内地へ留学した経験がある人材は求めようと。張福興さん、do 吧不？張福興興。さあ，郭さん。はい。劉福興是头一个留学日本的音乐家。なるほど。張福興答應我來密達擔任文藝部長。这个张福興我捌聽人講過，伊是咱台灣頭一個去日本留學學西洋音樂的。有這種人才加入，我感覺這是真好的代志。是好代志啦，啊，毋過我煩惱咱會得一個真強的對手。袂啦，市場是大家的，有競爭，安尼才會進步啊。那你哦，我一點仔攏袂煩惱啊。啊，毋過赵兄，啊，你阁有聽人講張福興去勝利啊？有啊，我有聽人講啊。那安尼你敢會煩惱？煩惱啥？你啥物意思？我无啥物意思啦，我只是壓力真大，我真煩惱。咱大家愛搁較拍拼呀，尤其是你，我驚咱会拼輸人哦。ちゃんと相談しましたか？跟我这样调。毋是伊无才调，嘛毋是伊无認真，上主要是伊做的物件無適合你用歌。そうですか。まあもうちょっと考えましょう。申し訳ない。先生の気持ちがよくわかる。我知你壓力真大。我嘛是無法度。まあまた明日。